しようって時に彼からラーメンを教えてもらって、でそこから2人で作って、で最初僕が1人で屋台を始めて、そこからちょっとこのゴリラっていうのが名前が売れて、で今曲を出した感じになるんで、2人ともボクサーで、もう中学校から先輩なんですよ、私は。高校も同じところ行って、先輩後輩でって形で、世界チャンピオンの鬼塚勝也さんっていうんですけど、の一応ジムで2人とも弟子でずっとやってて、昔一回一緒に働いたことがあって、でそこからちょっと離れてはいたんですけど、一応僕がこういうことしたいということで声かけて、で最初そうやって味を、あのラーメンの作り方を教えてもらって、で味を2人で作って、そこから僕はもう1人でなんか始めてって、でお店ができるタイミングでこっちに来てもらったような形で、ボクシングで時に毎週金土日合宿だったんですよ、はい、でその時に僕が料理担当で、で料理、まあ、作っておいしいおいしいって言われるのがすごいやっぱ嬉しかったんで、引退したらあの飲食入ろうっていうので、最初あの近いっていう和食屋さんに行って、でそこで1年ぐらい働いて、またちょっとボクシングしたくなって、そこでまたプロになったんですけど、一回辞めてですね、だからでまたずっと そのプロの時もあの働いてるのは飲食店で、焼き鳥屋さんとか和食屋さんとか、まあ、いろいろいろなところで働いて、で最終的にステーキレストランと、あと焼肉食べ放題の店で店長してって形で、料理作って美味しいって言ってもらえるこう食って素晴らしいなっていうのがあって、なんでそっからですね、今日は試合前とかは食事制限はあったんですけど、普段はやっぱり食べないともう動けないので、だから試合前はもうあの鬼のような減量をしてたんで、じゃあ普段は結構食べて体を落ち着いて、はい、試合の前になるとそれに合わせて落としていく、そうですね、そんな感じになります。減量の時はもう水が飲みたいが強かったんで、水が飲みたい、はい、食べたいじゃん、食べたいじゃなくて、ののもう飲めもしなかったんで、最終的に グラムの話になってくるんで、だからもう体脂肪もないんで、次水分を落とさなくちゃいけないとかっていう感じだったんで、食べたいよりもう飲みたいでした、はい、とにかく水分が欲しい、そうですね、授業中にノートいっぱいに減量終わったら食べたいもんとかって言って書いてたんですけど、最初の方はほとんど飲み物でした。本当ですか。はい、ジュースとかコーラとか。そうです。そうです。お母さんどんな方なんですか。はい。どんな方ですか。変態です。いつらどういう変態ですか。いや、全体的に変態ですね。いやでも本当スープ作りとか、はい、ラーメンにかける思いは多分僕より強いんじゃないですかね。なんかボクサー出身って聞いただけでもうストイックみたいなイメージが勝手にある。いや彼は全くストイックじゃないですね。はい。そうなんですか。はい。ストイックじゃないボクサーとして有名じゃないですかね。僕は甘いものとジュースとかを食べ続けて生きてきました。減量失敗したじゃん。減量も失敗したり、あれ3回か、初めての時は高校2年の時ですね、でそのまま2階級上げて挑んでみたいな、減量してたんですけど、はい、その体重までいけそうになかったから階級上げたんですね、はい、
でも2階級上げて武装してました。あ、そうです。それでも。それで武装してました。あんまりストイックじゃないのに、はい、めちゃくちゃ強いからイラつくんですよ。今はもうただのデブですよ。近藤さんはそういうストイックな面があるんですか？いや、僕はそうです。あの種類はストイックじゃないかなと。僕もそんな、やっぱ僕たち見てるその師匠っていうのが、水川会長っていう、もう、ストイックの塊みたいな人だったんですよ。相葉さん、鬼塚会長はやっぱりすごい。もう多分異常ですね。もう異常なほどストイックな方だったんで。自分に厳しい。そうですね。もう多分歴代のボクサーの中でも1位2位ぐらいのストイックさだと思います。その世界チャンピオンの中でも。この絵とかも今画家をしてて、絵を持ってきてくれてお祝いで。これもずーっと描いてます、ね、これはゴリラのためにゴリラを描いてくれてるんですよ。で、はい、これは全部自画像で、うまく描きたいとかなくて、こう自分の描きたいものを描くっていうのを研究して自画像を描いてるから自分を描いてるんですよ。あれボクシングブローか。ブローです。百裂剣みたいになってますよ。あ、そういうことですか。そう、はい、パンチがバーッと見えるタイプの状態。そうですの自分ってことですか。そうです。鬼塚隊長本人がボクシングをしてる。そうです。多分試合とかしてるような感じだと思います。なんか表情とかもなんか少し苦しそうな感じ。そうですね。あれはこのゴリラのために、この店のために描いてくれて、描いてくれて、いつも俺から見られてると思っとけとそういう形で、はい、人生で一番尊敬できる人で、お世話にもなってるし、ずっと横で姿を見てきて、かっこいいなって思う人ですね。初めて来た人がスープをこう飲んでるところとか、ちょっとドキドキしながら黙ってうなずいたりとか、美味しい、美味しいねとかってこう話してたりするのを見て、もうめちゃめちゃ、あ、気持ちいいと思って思ってます。昔は本当先輩だったんですけど、今はもう本当パートナーなんで欠かせない存在ですね。まあ僕が思いつきでこうラーメンをやろうっていうところで、まあ、力を貸してくれたってもあるし、そこからこうやってお店するってなった時にこっちに来てくれるっていう。僕は飲食は接客だと思うんですよね。で、接客が僕は好きでこの仕事を始めてるので、接客っていうところはもうマストでやってもらわなくちゃいけない。もうスタッフには全員言ってるんですけど、とにかく笑顔で元気よくっていう、それをこう今すごい、もともとそこまでしてなかったんですけど、職人なんでそれを今頑張ってくれてるので、僕の中で欠かせない存在ですね。とにかく、はい、でまあ飲食店としてのエチケットは大事なんで。これ鏡見ながら。今日もイケメンですね。そうなんですよ。この唐揚げが美味しいですもんだから。僕の10キロ太らした。半年で。彼は栄養中に唐揚げ入ったら、はい、3個なのに4個あげてるんですよ。人にサービスするのかなと思ったら自分で食べてますね。唐揚げってご飯として食わなくちゃいけないじゃないですか、はい、だから何回も何回もご飯と唐揚げ食ってるんですよ。実はこんな体にこんなお腹に。今日は忙しいっすよ。今日忙しいっすか。多分こうやってずっとこうやってバイクがたくさん来て、
出してもらおう。よっしゃー、こっちだぞー。昆布酢をかけてもらって食べるんですけどね。よー、お願いします。はい、どうぞ。スープは高橋さんですか？そうですね、まあ僕が作りたがりっていうのもあるんですけど、はい、やっぱり自分が納得した上でのやっぱラーメンを提供できる、はい、したいんで、もうスープはもう一から全部見てますね。もう最後のやっぱ微調整ももう自分でやって、やっぱもう最強のスープをお客様にお届けしたいので、はい、うちの大将も作るんですけど、はい、うちの大将が作った時もやっぱちゃんと確認しますし、最後の微調整ってやっぱ個人差ちょっと若干あるんで、はい、もう各々がうまいと思ったスープを提供してますね。もともとのもう勉強したベースがあって、それでまあ2人でまあこうもうちょっとこう濃くした方がいいのねとか、まあその微調整をして今のスープに至っているって感じですね。うちのラーメン自体がこう臭みのない綺麗なサラサラとしたスープなんで、万人受けるっていうか、もう皆さんに当たり外れないようにもういい感じに作ってますね、はい、僕自体があんまり濃厚ラーメンとかこういうのが好きじゃないので、もうちょっとまあスープ自体は薄めになるんですけど、まあ醤油を生かした豚骨ラーメンって感じですかね。豚骨醤油ですね。はい、オープンの時と今とはちょっと若干違って、やっぱ最初よりは深くはなってると思いますね。納得した上でスープを作って出して、まあ、それでうまいって帰ってきてるんで、やっぱもう作りがいしかないですね今は、はい。まあ、本当は僕が厨房したいんですけど、彼の方が接客が長けてるんで、はい、僕も彼の真似して接客してますね。こんにちはとか昔から言うやつじゃなかったのに、今こんにちはって言って、美味しいですか、あそうですね、どっから来てくれたんですかってもう彼が言うことを真似してから接客しますね。でもそれをやっぱそれを2人でするとやっぱ高評価にもつながってて、はい、あともうバイトも頑張ってくれてるんで、バイトもみんな愛嬌もあってとても素晴らしいので、ふざけながらやるとこやりながら頑張ってますね。まあ、これ大将と働いてもう接客の大事さっていうのも分かりましたし、まあ入り口よし味よし帰りよしで、まあ全部が兼ね備わって今の現状があるかなと思ってるんで、はい、あの人いいよね、この店主いいよねっていう感じで言われたらもうさらにいいかなと、はい、本当にもうめちゃくちゃ頭いいですよ。なんかやることなすことなんかちょっと変わってるけど的をついてるっていうか、普段人が考えないようなことを考えてて、まあ上りのゴリラ注意とか、まあ、人目を引くようにどうやって認知させてもらおうっていう感じの、まあ、最初はやっぱまだ半年しか経ってないのでまだ知らない方もいるので、まあ、ずっと認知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 ってずっと言われてるんで、まあ、まあ確かにそうだなと、まあ、人と同じことしとっても全然あーラーメンあるねぐらいやけど、まあ、ゴリラ注意ってだけでなんか引き返してきてくれる人もいますんで、まあ、そういう面ではやっぱこう、もうより考えながらもう経営頑張ってますね。アイデアマン。そうそう、アイデアマンです、ね、はい。でまあ、僕はもうやっぱ現場が長いんで、
まあ、安定の現場と、まあ、僕はもうスープを美味しいラーメンを提供したいので、はい、そこだけ頑張ってますね、はい、接客も頑張ってますあの俺がおごっちゃってんのは、はい、もうご自身で考えてます。あ、そうです、もうオープンした時から隣に僕の母校があるんで、はい、いや何か応援できないかなと思って、昔は駄菓子屋とかいっぱいあったんで子供たちがコミュニティするところがあったんですけど、今もう全くないんで、なんかここがその一つになればいいなっていう。でやっぱお小遣いにしたら780円とか高いじゃないですか。でそれで何か面白いことできないかなと思って、入学式とかのタイミングでこのおごっちゃ券ってのをちょっとやってみたら、今もう600枚ぐらい集まってて、でだから今 100人ぐらいは食べに来てるんですけど、まだまだ全然で、隣の中学校が220人ぐらいなんですよ。だからあそこで全員に2杯おごってもまだまだいっぱいあるぐらいなんで。はい、今日無言で20枚買ってくれる人がいて、遠隔でも買えるようにしてるんですよね。その人たちに今探してるんですけど、なかなか見つからず。だからもう黙って支援してくれてる人たちがいるから、はい、その人たちも合わせたら600枚ぐらい。僕屋台をしてて、そこがまあ高架下で深夜3時ぐらいまでやってたんで、苦情が来てできなくなって、その時に橋にあるジャヤっていうお店があるんですよね。そこのオーナーがお店ができるまで週1だけ一緒にコラボでやらないかっていうのを言ってくれて、そこのコラボラーメンを作ろうって形で話になってジェノバができた感じです。最初はそこのコラボだけで終わるつもりだったんですけど、ちょっとあまりにも人気だったんで僕らのメニューにしたら、うちでも今すごい人気で、すごい感謝ですね。やっぱジェノバ出まーす。どうでしょう。ああ、そう、昔か。お願いします。片方どうしますか。片面。はい。プレミアモンス今。プレミア。レアモンス今。レアモンス。僕にもうすぐくれるみたいで。あ、そうなんですか。はい。ちょうだいちょうだい。はい、どうぞ。お疲れ様。帰ってきて、帰ってもらってください。油出まーす。ありがとうございます。ありがとうございます。お二人バイク仲間ですか。そうです。よく来ますね。来ますね。めちゃくちゃ美味しいです。ちょうど鹿の島から福岡市の方に戻るまでにあんまりこうがっつり食べれるとこ知らなかったんで、ここができたんでもう大体鹿行ったら来るかなみたいな感じです。ストーリー上げてやるとみんな喜ぶんですよ。え、高橋さんバイク好きなんですか。僕バイク好きなんですよ。あ、乗るんですか実際。いや、僕はスクーターしか持ってないですけど、みんなのせいで欲しくてたまんないですよ。
なるほど、はい、じゃあ皆さんのバイクを撮ってる。そうなんです。でいろんなのみんな乗せてくれるんですよ、ちょこちょこ。あ、そうですか。乗っていいですかとか言ったら、いいっすよみたいな。それで楽しんでますね。これ CBR。 あ、 CBR、 はい、有名なやつですね。そうですね、こっちも同じ CBR なんですよ。はい、かっこいいですね。ありがとうございます。バイクファンです。バイクファンですね。私はバイクファンです。皆様。こちら子供です。子供さん。こんにちは。頑張ってるね。ありがとうございます。どうぞ2位入れてください。定位置定位。母親です。あ、そうですか。はい、釣りが映っていいですよ。映って大丈夫ですか。映って大丈夫です。ありがとうございます。ゴリラみたいな息子ですけど、ラーメン美味しいですよ。ラーメン美味しいです。はい、よろしくお願いしておきます。はい、ありがとうございます。外でーす。カタカタ。外。今日何食べたんだ。普通の豚骨ラーメン。普通の豚骨ラーメン。うん、美味しかった。パパかっこよかった。イケメンなのにね、どうだね。イケメン、うん。あ、いいよいいよ、またね。ありがとうございました。同時にください。はよー。
客様がこう美味しいとかってこう笑顔になってくれることが僕たちの仕事の意義だと思う。美味しいって言ってくれたら嬉しいですね。